あそうですね。ククイの実、ククイの実です。こんばんは。ここしかついてない。ここしかついてないですね。今ね、大丈夫よ。喋っていいですよ。映ってないです。はい、では、6月、ハワイアンミュージックで、ね、始めてまいりたいと思います。では1曲目は、この曲からお届けいたします。ずっとね、結構配信、いろいろなんか配信をね、やっていますけれど、いつもね、お付き合いいただきありがとうございます。あ、ツイキャスで、沙織さんこんばんはということですね。こんばんは。今日はカフェですよ。鹿児島でもやりましたね。スイカ？あ、いいな。わ、いいな、スイカ。スイカね、体にいいそうですね。うん、うちの母が言ってました。どんな風に？なんか
あれが聞いちゃダメ。そしたら母が早速買いに行ったらしい。スーパーに。でスイカね、もう昔からね、これどちらのスイカですか？熊本スイカ。あ、でしょうね。植木ですか？いいかな。でもね、美味しい季節になりましたというか、結構割とね、早めからありますけどね、ああ、いいな、そうそう、こうシャクっていうのがいいですよね。次の曲に、ね、お届けしたいと思います。レイバー・ケニーという曲でございます。レイプは手に切りということでございました。今日また雨降るんですかね、今日はね。どうなんでしょうね。スマホで調べろってんですけど。でも明日は70%ですね。70%。明日降るかもしれないね。今日は降らないかな。もうホタルが見れないの。ホタル？ああ、そうですよね、ホタルね。生ライブはいいですねということでございます。鹿児島の方なんですけど、ご覧になってますね。ので、
気分は皆さんと一緒にということで、はい、沙織さんと、皆さんがちょっと拍手して聞こえないかな。沙織さん。はい、今鹿児島の方ですけれども、ずっとリモートでね、ここ1年ぐらいリモートでしてます。させていただいてます。なかなか遠い県またぎもね、ちょっとまた難しい感じですけれども、ぜひぜひまた鹿児島でもね、ライブやりたいと思いますから、その時はまたね、一緒にやりましょう。今日は生徒さんがいらっしゃってて、後で一緒にね、演奏します。はい、ちょっとした振りでございます。ついた人は当然。いろいろね、いろんな方ね、いらっしゃいますけれどもいいですか。ベンさん、今日その T シャツだから、ヤングマンだね。YMCA あ、本当だ。本当だ。髪がですね。髪が天下なんですよ。はい、では、次、カレフライミリですね。はい。カレフライミリですね。はい。「
ツイキャスの画面にひらひらひらって今なんかいただいたんだ。あ、そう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 。ねそうよ。すごいね。なんかね、コインがあってね。うんポチって押すお茶とか花火とかいろいろあるお団みたいな。子とかお団子とかなんかいろいろあるんですよ。そうするとなんかエフェクトがかかるのかな。今ひらひらっていう感じでございますね。はい、それでは、続けていきましょうか。はい次ね、はい、次はイヤロハヤノをかないよという曲です。Oh
だんだん唇が痛くなってきました。あ、そうなんですか。どうして？乾いた。 2月ぐらいから調子もね、唇がマスクでね。もう何枚皮がむけたかっていうぐらい、もうちょっと今年はね、ひどかったんですよね。も治らないですね。う治らないですよ、本当に。なかなかこれがですね、塗ってもダメ。まあ、もうだいぶ塗りました。1本半ぐらい塗ったかもわかんないですね。下の姿に見てなかった。小学生なんかほらペロペロしてここが赤くなってます。なんかあれを思い出した、本当、もう冬の寒い時にね、にして、こう、であと辛いものですね、しょっぱいもの。しみる。ちょっと良くなってきて、あ、でもメソリタムいいそうですね。メソリタムね。じゃあぜひ。すみません、ちょっとペロペロしてますけど。今日クリームを忘れてきてるというですね。はい、じゃあこれ福ちゃん大好きな曲ですね、次はね。今日はミキさんが歌いますからね。あへ
さあさあ半分ぐらい来ましたか。もうだいぶ来ました。はい、このあと1曲ちょっとねやりまして、まだかまだか。はい、じゃあちょっと調子いいですね。楽しいっていう曲ですね。はい、こんちゃんよく歌いますね、これね。そうするとベンさんがいつもこう踊ってる感じの絵がね、出てきますけどね。はい、ありがとうございます。ちょっとコメント見てみますね。はい、ありがとうございますわ。私とベンさんの出会いもそれです。多分あそこだよね。平成の結婚式場。そう。後ろで踊る。ちょうどこれ着てたかもしれない。そうだったかな。ハットかぶってね。お調子者。4年ぐらい前か。4年ぐらい前か。宮本さんの奥さん。そう。はい。一緒のテーブルで。そうなんです。気がなくてね。ちょうど阿蘇のイベントがあった翌日かなんかね。何ですか、内緒ですか。内緒。月みたいに。気がなくてから今。ですね。はい、じゃあいきますね。ポーライライ。ちょうどいい感じじゃないですか。これぐらいの明るさからちょっとね、カップルがデートをするという歌でございます。ヒューヒュー。もしかして昭和だな。「
もう歌ってる姿がね、暗くなってきましたね、大分ね。はい、それでは、ツイキャスご覧の皆様、今日はここでお別れでございます。沙織さん、どうもありがとうございました。今日ね、合計ね、37人の方が見てくださいましたね。ありがとうございます。ではまた配信いたします。ちょっと映しましょうかね。ね、では皆さん、アロハアロハまたね。はい、熊本の、宇土市の、カフェレストポケットです。いいとこよ。いいとこよ、ぐるっと回ります。はい、遊びに来てね。はい、回りました。はい、それではさようなら。またです。